で、美徳さんと、さっす。じゃあ、死んだら、つって。はい、じゃあ、さっす。はい。はい。ということでですね、はい、早速行きましょう。はい、行きましょう。ビートボックスでよく出てくるハンドサイン。おーい。はい、嬉しいでございますね。あれですよね、この間、英語特集出しましたね。はい。言葉の方ですね。うん。出しましたけど。出しました。こっちこっちそう、こっちこっち。ビートボックスってなんかすげえさ、なんていうの、不思議な手の動きするじゃん。する。で、なんか、不思議な手の動きする中でも、はい、あ、これは意味があるんだろうなって手の動きするときあるじゃん。ある。あれについて、やった。皆さん、YouTube とか見ててもね、はい、これ何の意味なんだろうっていうのが、ポカーンってするときがあると思うんですよ。それをちょっと解説させていただきたいと思います。やったー、お願いします。はい。じゃあ、クイズ形式でいきます。おう、はい。いいですよ。第1問。はい。僕が今からやりますんで、はい、皆さん、考えてくださいね。はい。考えてください。はい。正解しちゃうけど。そうだよね。ここで。はい。知ってるから。うん。誰かのパクリやろ、それ。そうです。やったー。そういうことですね。そうなんですよ。はい。これ、バイトっていう、まあ、ブレイクダンスとかね、ストリート方面でよく使われる、ね、サインなんですけど、はい。それパ、完全にパクリじゃんみたいな、うん、人のパクリしてんじゃねえよってみたいな、意味合いになります。まあ、ネタをね、同じようなネタをやった時とかね、そうそうそう、同じような展開とかね、うんうん、やった時とかに使われますね、うんうん、それこそね、有名なビートボクサーがやってるネタを、うん、いや、もうほぼほぼそれ、うん、その人のじゃんっていうのを持ってきた時とかは、うん、嘘やんみたいな、嘘じゃん。で、これ審査員にちょっとアピールしてするわけです。そうそう、ちょっとパクってやんすよ、この人。これパクってるでしょみたいなね。そう、はい、耳クソ、耳クソ。耳掃除してよ、耳掃除して。違う、違う、頼んでない。ちょっともう一回やってください。いいですよ。あ、うん、はい、お願いします。やっと耳聞こえるようになったわ。違う、違う。あ、今この、惜しいけど。この時聞こえてる。耳だけど。耳なんですけど。違うんですよ。答えは何ですか？答えは、はい。ね、よく聞いとけよってことです。でも、耳クソ、近いっすよね。そういう意味では。いや、何が近い？そういう意味では近い。耳クソは、耳クソは、ああ、ほじんないと聞こえないから。耳かっぽじって気を、すげえよってことね。そういうことです。ああ。耳かっぽじって気をの意なんで。でも、ほぼ正解じゃん。ほぼ正解。耳クソです。耳クソって答えた方も多分いらっしゃると思うんですけど、はい、そういうことです。耳の穴かっぽじってよくこの俺のこの次やるビートとか音を聞けと。うん。だから、この間ね、英語特集見てない人まだ見ていただきたいんですけれども、やったんですけど、リッスンっていうね、言葉があるんですけれども、まあ、よく聞けと。だからこれと組み合わせて使ったことできますよね。リッスンとかね。だからこういうこともできるし、リッスン単体でも、これ単体でもいいですよと。まあ、同じ意味を持ちます。ほぼほぼ。はい。ので、やばいビートをね、ドロップするときだとか、音をドロップするときに使うといいんじゃないかなって思います。はい。はい。なんか、顔がポイントっぽいなぁ。はい、はい、何でしょう、魔法さん、はい、どうぞ。写真を撮ってくれてる人がいて、やってんの？いや、すげえアピールじゃん。バトル中に。自分がビート打ってないからって。そうそうそう、そう。暇だからってすげえアピールじゃん。そう、もう何にも聞いてない、こっちの人の。それ、違います。僕言いますよ。うん、あー、3? あーじゃない、違う、あ、違う、流行ったやつじゃないんだ。違う、これじゃない、流行ってねーし。そう、違う、こういうやつじゃない。流行ってるって何？こういうやつじゃない。違う、あ、違うんですか。あ、ちょ、わかんないし、教えてください。正解はですね、はい、これもう2回目じゃんっていうやつです。あ、2回やるなよと。そう。同じことを。うん。あ、なるほど。さっきのバイトは、うん、いや、それ人のパクリじゃーなんですけど、うん、よくね、例えば、ベスト8。はい。準決。で、はい。同じような気がね、これやってない？ネタ切れだ。そう、ネタ切れ風。するわ。の時とか、ね、相手方はもちろん聞いてますから、はい、そのベスト8の時もね、うん、聞いてますから、うん。で、それで、やってるのを見た時に、うん、おいおいおい、なるほど、おいおいお客さんに向かって、おいおいジャッジに向かって、うん、おいおい
これ2回目だぜこれ、でそれで湧いてんのかお前らみたいな、ね、なるほどなるほど、このなんかトゥータイムス的なね、そっかそっかそっか、はい、これもじゃあちょっと挑発の意で使えるわけですね、そういうことでございます、なるほどなるほど、はい、今日はじゃああれですね、ビート打ってない人が使えるやつと、うん、ビート打ってる人も使えるやつ、うんうん、計3つ、はい、あの以上でございます、以上でございます、あのね多分まだあるんですけど、そういろいろ探せばあるんですけど、うん、結構よく見るやつ3つを本日はご紹介させていただきました、取り上げてですね、はい、のであの結構ね質問が来るんですよね、うん、なんですかこれみたいなやつがあるね、どういう意味ですかみたいなのがよくいただいていたので、はい、あの本日取り上げさせていただきました、はい、あのこうしてこう皆さんがコメントしていただけるとね、あの次撮る動画の内容が決まったりしますんでね、あのぜひあの今回の動画のね、あの内容が良ければグッドボタンとあと合わせてコメントとかもね、はい、ぜひよろしくお願いします、お願いします、あと登録がまだお済みでない方チャンネル登録ね、うん、ポチッとそちらもよろしくお願いします、お願いします、ね、お願いします、はい、ってなわけでね本日のビートボックスラボお送りしてまいりました、うん、楽しかった、これは楽しかった、これじゃないから、これじゃないよ。これじゃないから。うん。これじゃないんで。これじゃないです。これですから。そう、これなんです。これですから。今日はね。ってなわけで、あの、今後もよろしくお願いします。はい。というわけで。というわけで。え？バイバイ。バイ。それは、これです。ビートボックスラボでは毎日レッスンを行っています。1対1のマンツーマンやオンラインレッスン、キッズクラスの詳細は、こちら、チャンネル登録の方はこちらをクリック、おすすめ動画はこちら。